玉ねぎステーキを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、玉ねぎステーキを作っていきたいと思います。こちらはね、もう玉ねぎを切って焼くだけなのですごく簡単です。玉ねぎを柔らかくね、仕上げる方法などもご紹介していきます。さらにね、今回すごく簡単なので、2つの味付けをご紹介していきたいと思います。材料手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにバター照り焼き味の方からご紹介していきます。材料はこちらです。玉ねぎ、お醤油、お酒、みりん、お砂糖、おろしにんにく、有塩バター、オリーブオイル、黒胡椒、こちらの材料を使って作っていきます。まずこちらベーシックな方はですね、ニンニクの香りが効いた照り焼きバター味に仕上げていきます。味のアクセントに黒胡椒を使っていきますが、もしお子様が召し上がる場合はこちらは抜いて作ってください。そして玉ねぎの大きさはですね、こちら結構大きめの玉ねぎを今回使っていきますが、お好みの大きさのものを使っていただいて OK です。それではもう一つですね、こちらはピザバージョンにしていきたいと思います。材料はこちらです。玉ねぎ、とろけるチーズ、ケチャップ、オリーブオイル、塩コショウ、こちらの材料で作っていきます。こちらはですね、とてもシンプルな材料だけで作っていきます。とろけるチーズを使ってね、表面はカリッとした仕上がりにしていきます。ケチャップに関しましては、こちらはね、ピザ用ソースを使っていただいても OK です。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。それでは早速作っていきます。まずはじめにね、玉ねぎの皮を剥きます。このね、先端部分を一度切り落としてください。この時玉ねぎがすごく転がるので、手を怪我しないようにだけ十分に注意して切ってください。では切っていきます。あとはね、皮を剥きましょう。はい。で、皮を剥いたら根元部分を薄く切り落としてください。そうしましたら続いて玉ねぎを1センチ幅で切っていきます。この時ね、本当に手を怪我しないようにだけ十分に注意して切ってください。では切ります。はい。このようにスライスしてください。そしたらですね、こちら、ようじを使って玉ねぎをね、横から留めていきます。玉ねぎはね、今回結構加熱していくので、きちんとようじで留めてください。このようにまな板につけて、そして刺していただくとやりやすいと思います。このように真ん中の芯の部分までしっかり刺してください。ではね、残りも同じように刺していきます。刺す時もね、この芯の部分に近い方から刺していただくといいかなと思います。このようにね、大きいものは両端から刺して固定していただいても OK です。そうするとね、より安定すると思います。はい、玉ねぎはね、このように爪楊枝で固定してください。それではね、ピザ用も同じように玉ねぎを切っていきます。はい、では切っていきます。はい、そしてこちらも同じようにね、爪楊枝を刺してください。はい、玉ねぎの準備はこれで OK です。それではですね、玉ねぎを焼く前にタレをね、合わせていきます。ここにお醤油、そしてお酒。お酒はですね、料理酒ではなくて塩分の入ってない清酒を使っていきます。そしてみりん、あとはお砂糖、そして黒胡椒も一緒に入れます。これをよく混ぜましょう。お砂糖のね、シャリッという感じがなくなるまでしっかり混ぜてください。はい、すいません。そしてね、ニンニクも入れ忘れてました。こちらも一緒に入れて、そしてよく混ぜてください。タレの準備はこれで OK です。このようにしっかり混ぜておきましょう。それではね、フライパンで作っていきます。まず、フライパンにオリーブオイルを敷いてください。はい、そして火にかけます。火加減は中火です。このままね、一度ね、オリーブオイルをフライパン全体に広げてください。この時点でね、バターを入れちゃうとバターが焦げちゃうので、バターは最後仕上げで入れていきます。このように広げたら、今度はね、ここに玉ねぎを置いていきます。この時ね、やけどしないように注意してください。はい、OK です。玉ねぎを置いたら火加減弱火です。このままゆっくりね、焼き色をつけていきます。は
はい、今ね5分ほど経ちました。これで一度ね焼き色をチェックして、こんな感じでね美味しそうな焼き色がついてれば OK です。裏返す時はねやけどしないように注意してください。こうやってねヘラとお箸を使っていただくとねいいかなと思います。そして片面もですね弱火でじっくりね焼いていきます。裏返したらですね少し玉ねぎをこのようにねフライパンに押さえつけてあげてください。ではこのまま焼いていきます。はい、今ね3分ほど経ちました。そしたら一度ね焼き色をチェックしてください。これで片面にもね焼き色がついてれば OK です。そしたら最後仕上げにですね蒸し焼きしていきます。そうすることで玉ねぎがとても柔らかくなって美味しく仕上がります。ではここに分量外ですがお水を入れます。大さじ2杯ぐらいですね。そして蓋をしてこのまま弱火で蒸し焼きしていきます。だいたいねこのお水がなくなるぐらいまで蒸し焼きしてください。はい、今ねちょうど4分ぐらい経ちました。蓋を開けます。こんな感じでね入れたお水がなくなってるぐらいになってれば OK です。そしたらねまた裏返します。もうね結構柔らかくなってますね。今ね私はこうやってね用事を持ってやってるんですが、皆さんやけどしないようにだけね十分に注意してください。そしたら最後仕上げですね。こちら作っておいたタレをね回しかけてください。加えたら火加減を中火にします。このままねタレに少しねとろみがつくまで煮絡めていきます。最後蒸し焼きした時に少し焼き色みたいなのがねフライパンについてたと思うんですが、そちらをね玉ねぎの旨味なので、その旨味をねこのようにタレに溶かしながらね煮詰めていきます。時折このようにね揺すりながら煮詰めてください。はい、で1分半から2分ぐらいしたら裏返しましょう。この時はねヘラを使っていただくといいかなと思います。またねこのまま時折フライパンを揺すりながら煮絡めてください。だんだんねタレにとろみがついてきます。余裕があったらねちょっとフライパンを傾けてこの玉ねぎの上にタレをねかけてあげてください。はい、 OK です。このようにタレがね玉ねぎにまとわりつくぐらいまで煮絡めてください。そしたら最後仕上げですね。ここにバターを入れます。そしてまたねフライパンを揺すりながらバターをねなじませてください。バターはね最後に加えていただくことで風味が残ってねとてもまろやかな仕上がりになります。そしてまたね裏返しましょう。よいしょ。また揺すって両面ねバターをなじませます。はい、 OK です。こんな感じでね玉ねぎもすごく柔らかくなって美味しそうに仕上がりました。それでは続いてピザバージョンを作っていきます。こちらも同じようにオリーブオイルを敷いてください。そして火にかけてフライパン全体に広げていきます。そしたら玉ねぎを並べましょう。途中まではね先ほどと焼く工程は同じです。そしてこのままですね火加減弱火で焼き色がつくまで混ぜ焼いてください。はい、今5分ほど経ちました。そしてまた焼き色がついてたら裏返します。そして片面もですね焼き色がつくまで焼いてください。はい、今ね3分ほど経ちました。そしたらね焼き色をチェックしてください。片面もねいい感じに焼き色がついてれば OK です。そしたらねここからちょっと作り方が変わります。まず一旦ねこちら火を止めてください。そしてここにケチャップをかけます。こちらお好みの量で OK です。はい、こんな感じでパーッとかけてください。そしてあとはここにとろけるチーズをのせましょう。こちらもお好みの量をのせていただいて OK です。はい、そしてのせたらもう一度火にかけてこちらも同じようにお水を入れます。大さじ2杯ですね。そして蓋をして弱火で蒸し焼きしていきます。こちらもですねお水がなくなるぐらいまで蒸し焼きしてください。はい、チーズが溶けました。このようにチーズが溶けてとても美味しそうな仕上がりになってます。玉ねぎもね柔らかい状態に仕上がってます。ピザ味はこれで完成です。はい、
これで玉ねぎステーキの完成です。こんな感じに仕上がりました。玉ねぎはこのようにとても柔らかくて美味しそうな仕上がりになってます。最後はですね、こちら分量外ですが、上に小ネギとあとは黒胡椒をトッピングしてます。こちらのね、トッピングはお好みでやってみてください。そしてこちらがピザ味になります。こちらもね、パセリを上に散らしてます。こちらの玉ねぎも柔らかく仕上がってます。チーズもトロトロですね。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。玉ねぎがすっごく柔らかいです。美味しい。あとね、バターの風味もしっかり効いてます。そしてシャキッとした歯ごたえも少し残っててすごく美味しいです。では続いてピザ味もいただきたいと思います。いただきます。チーズとケチャップが最高に合いますね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の玉ねぎステーキのポイントです。まず玉ねぎなんですが、だいたい1センチ幅ぐらいの輪切りにしてください。ただ切るときですね、結構玉ねぎが転がりやすいので、手を怪我しないようにだけ十分に注意して切るようにしてください。だいたいね、5等分くらいにできると思います。そしてその後ですね、焼いている最中に玉ねぎが崩れないように、爪楊枝で真ん中を刺してください。今回私がね、使った玉ねぎみたいにちょっと大きいものだと、2本ぐらいね、刺していただくといいかなと思います。そしてあとはね、もう焼くだけなのですごく簡単です。焼く時のポイントなんですが、まず両面焼き色をつけてください。この時ですね、弱火でじっくり焼いていただくのがポイントです。中火や強火で焼いてしまうと、玉ねぎ全体に火が通る前に表面が焦げてしまいます。なので必ず弱火でじっくり焼くようにしてください。そして両面焼き終わったら、今度はお水を加えて蒸し焼きします。一度蒸し焼きしていただくことで玉ねぎの甘みがアップしてとても美味しい仕上がりになります。そして味付けなんですが、今回は照り焼きバター味とあとはピザ味、こちらの2種類ご紹介してます。照り焼きバター味に関しましては、バター以外の調味料を最初に合わせておいて、そして回しかけてください。あとはね、煮絡め終わったら最後にバターを加えて仕上げてください。バターはね、最後に仕上げていただくことで風味が残ってとてもまろやかな仕上がりになります。そしてピザ味に関しましては、ケチャップをかけて、そしてその上にとろけるチーズを乗せて、あとはお水を加えて蒸し焼きしてください。そしてチーズが溶けたらそのまま美味しく召し上がっていただけたらと思います。照り焼きバター味の方はね、しっかりめに味がついてますので、ご飯のお供にぴったりだと思います。材料お手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は玉ねぎステーキを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。